指揮官か。我が名はゼッペリン。さあ、条件がすべて揃った。では開幕するとしよう。終焉のシンフォニーを。指揮官か。我が名はゼッペリン。さあ、条件がすべて揃った。では開幕するとしよう。終焉のシンフォニーを。 黒柳の角笛が既に鳴り響いている。焦ることはない。心して待つがよい。黒柳の角笛が既に鳴り響いている。焦ることはない。心して待つがよい。もし神がいるなら、そいつから葬るとしよう。もし神がいるなら、 そいつから葬るとしよう高いところは好きだすべてを見渡しすべての破滅も眼中に収められるからな高いところは好きだすべてを見渡しすべての破滅も眼中に収められるからな失っても取り戻せるもの最初から存在すべきではない そう思わんか失っても取り戻せるもの最初から存在すべきではないそう思わんか人生は所詮配られたカードでゲームするだけというならいっそゲームそのものを壊す気にはならないか人生は所詮配られたカードでゲームするだけというなら いっそゲームそのものを壊す気にはならないか憎んでいるすべてを憎んでいるすべてをさすがは我が選んだものいい豪胆ぷりだふふ <laughs> さすが我が我選んだものいい剛タンりだ任務を与えてくれる者が果たして K が真に努力を捧げたい存在だろうか任務を与えてくれる者が果たして K が真に努力を捧げたい存在だろうか 任務の報酬受け取りたまえ人と接する時間を大切にするがいいもうすぐそれもなくなる人と接する時間を大切にするがいいもうすぐそれもなくなる ケイラの争いもあがきもすべて終焉の糧とならん。ケイラの争いもあがきもすべて終焉の糧とならん。ケイではないか。ケイではないか。ああ、なんて甘美な。 だが甘美なものは生きながらえぬ。永遠に生き続けるのは、ただただ冷たい憎悪だけだ。ああ、なんて甘美な。だが甘美なものは生きながらえぬ。永遠に生き続けるのは、ただただ冷たい憎悪だけだ。神への祈りは、 果たして意味があるか神が答えてくれるかナイン、9. 神は慈悲がないからこそ、神になり得るのだ。神への祈りは、果たして意味があるか神が答えてくれるかナイン、9. 神は慈悲がないからこそ、神になり得るのだ。 運命を信じないつもりだがケイとの出会いが運命というのなら <laughs> 皮肉なものだ最悪の過去と最善の未来を同時に与えてくれるとはなら我の憎悪は果たしてどんな意味をなすのだろうか運命を信じないつもりだが ケイとの出会いが運命というのなら <laughs>、皮肉なものだ。最悪の過去と最善の未来を同時に与えてくれるとは。なら我の像は、果たしてどんな意味をなすのだろうか。ケイがいる世界なら、そうつまらなくて憎いものではなかろう。安心したまえ。 ケーが世界の敵になろうとも、我がケーのそばに立つのだ。むしろ、その日が来るのを楽しみにしているぞ。ケ <laughs> ーがいる世界なら、そうつまらなくて憎いものではなかろう。安心したまえ、ケーが世界の敵になろうとも、我がケーのそばに立つのだ。むしろ、 そのの日が来るのを楽ししみにフフフフん ?K はついに世界の敵になると決心がついたのか何我と共に生きたいだけかまあいい我々の前に立ち塞がる全ての存在を討ち滅ぼす。 それも一強だふ、うんケイはついに世界の敵になると決心がついたのか何我と共に生きたいだけかまあいい。我々の前に立ちふさがる全ての存在を討ち滅ぼす。それも一強だ。 戻ったか。港で喜んでいるようだ。戻ったか港で喜んでいるようだ。力だけですべてが決まればいいものを。ふんだけですべてが決まればいいものを。 では始めよう、我らの破壊を。では始めよう、我らの破壊を。敵にふさわしい場所は破壊外あらぬ。敵にふさわしい場所は破壊外あらぬ。次こそ死よりも深い絶望を味わってもらうとしよう。 次こそ死よりも深い絶望を味わってもらおうとしよう終わりだフーネブレ終わりだフーネブレ鉄と血の匂い鉄と血の匂い 第二の学章は、夏と海のロンドか。まあよい。来たるべく終焉の前に、ケイと共にしばしどこへ行っていた共に砂浜へ行くと約束したろどこへ行っていた共に砂浜へ行くと約束したろ 海辺に我が座れる場所はあるのかないのかそうか。海辺に我が座れる場所はあるのかないのかそうか。K の希望ゆえ着替えてやったのだ。K が海に行かないとなれば。 我は怒るだろうな。K の希望ゆえ着替えてやったのだ。K が海に行かないとなれば、我は怒るだろうな。おいげん、せかすのでない。指揮官がまだ執務中だ。我だけ海に行っても、 成すことはなかろう大いげ急かすのでない指揮官がまだ執務中だ我だけ海に行っても成すことはなかろう出発か待てこの靴はいささか履きづらい 少し手助けを頼めぬか出発か待てこの靴はいささか履きづらい少し手助けを頼めぬかフッ <laughs> K はこの子の魚にでもなりたいのかふッ <laughs> K はこの子の魚にでもなりたいのか ケではないかケではないか鉄と血の匂い。